にちは。今回はグノーシや第5話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。今回は綺麗に正解へたどり着いたな。ユリコの敗因はユーリを侮ったこと、そしてユリコよりステラの方がユーリに優しくておっぱいがでかかったことだな。なんか名前明かされないキャストがいる。千田健とキャスト部生さん、誰なんだ。モーラキオは状況とルール解説要員になってるな。役目終わったら退場。来週の追加はジョナス・ククルシか。ユーリの成長ぶりがヤバすぎる。俺は流れを納得するまで50ループくらいかかったのに。ルールに慣れてきたユーリの推理がさえ高い。これは脚本花田10期の本領発揮だよな。嘘を見抜く直感も割と高め。ループ6回目にして頭角を現したね。もしやユリコ様に次ぐポテンシャルの持ち主では。安定のラキオさん、今回は有能左右に狙われたか。ラキオ、ちゃんと人狼してて面白かった。でもドクター初登場はジョナスが良かったかな。次も楽しみ。有利に考え方を教えてくれている。まあ一言余計で腹立つのは変わらんのだけど、ラキオだって頑張ってるんだよ。かわいそうになってきたな。人も役職も増えてきましたね。まだ増えるよ。リスクの話とかも勉強になった。いいおっぱいアニメだったな。今週は特におっぱいすごかった。太もももステラに抱きついてもらえるのずるい。今回はおっぱいが味方だから勝てた。よく見ると胸元結構危ういなこの服。ユリコにおっぱいがあれば危なかった。放りなさい。これでおっぱいあったらアウトだよ。もうこいつしか信じられなくなる。今日は月キューちゃんいなくて寂しい。投票する前に自首できるんか。勝負決まったから襲わずにスリープするのか。自分から言ったのか。グノーシアも結構いいやつ多いんじゃね。入れ替わりではなくて人格にプラスする感じなのか。創作中では汚染というワードが使われてる。汚染が自害が及ぼす影響もレルトごとに異なる。正直コメットの年金の方がグノーシアよりヤバい。ユリコさんが好感度マックスの世界線もあるのかな。タイトルの野生の感って何。しかし今週で一気にロジカルというか人狼っぽくなったな。キャラも増えたらいっぱいの会議の尺きつくなりそう。ここまで2日目に生存してるラキオの描写ゼロ。すぐ死ぬから情報集めが厄介すぎる。エンジニア名乗っても名乗らなくても死ぬラキオ。味方からしたら高圧的なので吊るすし、グノーシアからしたら厄介なので始末するラキオさん。リズメなタイプ残しとくと主人公を置いて事態進めちゃうベタな理由もありそう。もう何か2週くらい回ってラキオ大好きだ俺。スタッフがラキオ大好きすぎる。俺も好きだけど。ユーリがひたすらに優秀な回。新キャラ新役職にも即座に対応して、すかさず説に絶対に人間認定はラキオ級のロジック。お気に入ったユリコ様を見逃さない洞察力は確変を起こしてたよ。ゲームだとユリコ様は反撃するでねじ伏せてくるけど、今回はユーリの熱意に押されてたね。4話までは世界観とルールの説明が多めだったけど、この回からは議論も複雑になってきて、人狼ゲーム感が増しててその部分だけでも面白い。あと SF 要素。人狼と並行してちょっとずつ明かされるキャラ周りの SF 要素も味わい深いんすよ。まだ役職もキャラも全員で揃ってないし、この先も楽しみ。猫好きが高じて猫との合体手術までしたって、いずれ猫になりたいと願う男。生まれた時から金持ちで体に浮き上がった模様。木に触れた他人は死んじゃうという女。おいおいやばいやつばっか増えてくんですけど。面白かった。ゲームやってる時も私思ったことあるけど、やっぱ喋りすぎ、喋らなすぎの塩梅難しいなって客観的に見てて思いました。あと有利の成長を感じますね。人狼によるエンジニア語りならその選択はしない云々ってところ。ゲームだと AI 相手だから正直決め手にならないんだよね。変な行動する AI も多いし、本物の人間同士のやり取りとして描いてるアニメならではの展開でとても美味しゅうございました。
ラキオが2日目に行く世界が見てみたい。ネタなのか、まさか仕組まれた何かがあるのか。今まで目立ってた S q がいない世界も新鮮で、誰がいないかも駆け引きに影響しそうです。それにしても毎回引きがうまく、エンディング曲のイントロがまたかっこいい。次回も楽しみですよ。コメット、シピ、ドクターケンゲンと初登場要素たくさんだけど整理されててよき。シピはゲームに比べて饒舌な印象だけど、具の化しても理性的なパターンと合わせることでしっかり爪痕を残したね。ラキオの講釈を受けての有利な論理思考や、ゆり子様の人間風情がもみられて満足。今回初めて初手で怪しいと感じた2人でしたが、それもまたシナリオ通りと思うと構成の素晴らしさにうなります。中村さんの守備最高に良かった。前話で疑問に思った汚染された人の元人格残ってそうだなと感じました。次話も楽しみです。新たな役職としてドクターの設定が追加。いろいろ感想があるはずなのにコメットの裸で全部持っていかれた。しかも結構な尺を使ってずっと裸だったよ。こういう価値観というか倫理観なのかな。何らかの意図がある。単なる世界観の説明。ゆり子の説調査理由がこの船に乗って会議の指導者だからなら、その思考の時の調査先は投票対象をエンジニアから避けて分母の多いグレーに誘導したラキオの方が該当しそうなので、ゆり子がラキオではなく説を調査主張したのが偽要素になりそう。考えること多くて楽しい。てっきりこっから会議というよりキャラの掘り下げメインで来るかと思ってたから、むしろ今まで以上にがっつり議論パート始まって熱かったな。そして相変わらず1日目で出番が終わるラキオ、良いキャラすぎる。新役職の説明、科目がなぜ釣られるか、エンジニア調査対象の選択など超わかりやすい。そしてユーリがめっちゃ賢くなってる。そして全裸女子を目の前にしても全く動じないあたりマジ宇宙だ。前は作画が綺麗でキャラやストーリーも丁寧な描写で飽きさせない展開だから、クオリティが本当に高い。同じ時間を延々と繰り返すとどうしても作業感が出て、ゲームだとやっぱそこで評価が分かれてるみたいだから、アニメはそのあたりをうまく構成してるな思う。有利の洞察力と決断が光った。次々と増える仲間たち。2人のエンジニアで混乱する中でも冷静に真実を見抜く有利の判断はお見事。文字通り野生の勘を発揮し、確信をつく展開に思わず息を飲む。信頼と疑念が交錯する中で有利の存在が輝いていた。アニメ前はストーリーイベントが主で会議、人狼部分はそこそこになるのかなって思ってたけど、ちゃんとがっつり人狼部分も強くて本当に楽しいです。そしてコメット可愛すぎる。シピも好き。ゆうりくんどんどん頼もしくなりますね。10ループ未満でゆり子に正面から勝つのやばいって。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。